私たち B フォワードは今から20年前、小さな事務所の一角でやったこともない1台の車の輸出から始まる。2004年3月、株式会社 B フォワード設立。2004年6月、ニュージーランドへの輸出開始。2004年6月、パーツの国内販売を開始。2006年2月、トレードカービューを使った全世界向けの輸出を開始。2006年6月、自社サイト bforward.jp オープン。実直に進んでいる最中、2008年9月、リーマンショック。国内では中古車相場が大幅下落する中、輸出向け車両を積極的に仕入れる。2010年9月、月間輸出台数が1000台を超える。そのつかの間、2011年3月、東日本大震災、関東東北を中心に国内の物流が停止し、中古車業界全体が停滞。いち早く在庫の販売を進め、国内の仕入れを増やすことで事業の拡大につなげる。2012年10月、アフリカのタンザニアに公式エージェントオフィス設立。2013年8月、シティデリバリーサービス開始。2013年11月、月間輸出台数が初めて1万台を超える。2014年3月、ザンビア郵政公社と業務提携。2014年4月、長州出島下関港からの出荷を開始。2014年6月、月間輸出台数が1万5000台を超える。2015年3月、中古福祉車両海外寄贈プロジェクト、日本財団と国内業務委託契約締結。2015年4月、株式会社ビッグウェーブと業務提携。2015年5月、海外向けパーツ販売サイトリニューアル。2015年7月、タンザニアの国際商業祭にてオリジナルオイル発売を発表。着実に拡大していく中、2015年8月、チャイナショック。中国の影響が大きいアフリカ諸国の貨幣価値が大暴落。アフリカから世界へ市場拡大するきっかけに。2015年9月、タンザニアに B フォワードモールをオープン。2015年9月、中古福祉車両海外寄贈プロジェクト、日本財団から車両輸出業務を受託。2016年4月、タンザニアでバイク急便サービス開始。2016年6月、第13期決算、創業以来初の対前年割れ。2016年11、12月、山川博則著書、2ヶ月連続出版。2017年7月、韓国のフィナンシャルグループ KB キャピタルと業務提携。2017年9月、在庫拠点を千葉県野田市から木更津市に移転。2017年12月、モンゴルに生活商材を取り扱う実店舗富士ショップオープン。2018年6月、第15期決算、売上高過去最高570億円。チャイナショックで一度は売上が落ち込むものの、全世界への市場拡大により V 字回復。2018年11月、フィリピンのマニラに365日24時間対応のオペレーションチームを開設。2019年4月、ヤフオクと業務提携。商品の購入代行販売開始。2019年8月、グレートカンパニーアワード2019、10周年財団特別賞受賞。2019年10月、累計輸出台数が100万台を超える。
2020年1月 B フォワードファクトリーにて解体バンニングサービスを開始。実績を積み重ねていたところ、2020年1月コロナ禍、世界的なロックダウンや国境封鎖により物流が停滞。社員の安全とサービス継続のためリモートワークを推進し、本社を小規模化、経営回復を見据えて都心部移転の計画を進める。2021年6月、海外輸送サービスポチロジサイトオープン。2021年8月、六本木ヒルズ森タワー37階に本社を移転。2022年10月、シンガポールで B フォワードシンガポールビジネスアワーズ開催。2022年11月、韓国最大の中古車情報アプリサービスチョッチャと MOU 締結。2023年7月、海外輸送サービスポチロジサイトリニューアル。2023年9月、累計輸出台数が150万台を超える。そして2024年3月、 B フォワードは創立20周年という大きな節目を迎える。 B フォワードがここまで切り開いてきたのは、20年間一つ一つの笑顔を積み重ねてきたから。目指すのは世界に通用するプラットフォーム。私たちは進み続ける未知の領域へ。 Gateway to the World。 私たちが世界へ通じる扉、ゲートウェイ。あらゆる国の人や場所、文化をつないでいく。新たな価値がここから生まれると信じて、前へ、世界へ通じる扉がここに。 B フォワードはこれからも新しい扉を開いていく。 B フォワード。